今日はクラシック風の曲を作る弦楽器のスタイルを解説するよ。クラシック風の曲を作るスタイルってクラシカルやシンフォニックもあるよね。でも思ったよりクラシック風にならない。そう思ったことはないかな。クラシカルやシンフォニックの効果は曲調や楽器編成に影響を与えにくいんだ。だから他のスタイルと混ぜたりするとあまり効果を感じられないこともあるね。今回はクラシックの楽器そのもの、特に花形の弦楽器のスタイルを使うことでクラシカルやシンフォニックよりも強いクラシック効果を曲に与えてみるよ。今日紹介する弦楽器スタイルは3つ。バイオリン、ファーストバイオリン、チェロ。まずビオラ奏者に謝らないとね。弦楽器といえばバイオリン、ビオラ、チェロだから。でもさ、スノのビオラスタイルは他の弦楽器より効果量がかなり低いんだ。他のスタイルと混ぜる使い方は難しい。だから涙を飲んで今回はボツにしたよ。 BGM ではビオラスタイルを採用したから、ビオラの響きは BGM で楽しんでね。それと弦楽器にはコントラバスもある。でもコントラバスは特殊な弦楽器なんだ。クラシック以外でも使われる弦楽器だからコントラバスでクラシック風にはなりにくい。だからコントラバスも今回は解説しないよ。いずれやるベース回で解説すると思う。それじゃ残りのバイオリン、ファーストバイオリン、チェロスタイルの響きを実例で聞いてみよう。見てよベータにバイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべたい、それと指を乗せるんだ。見てよ大バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと指を乗せるんだ。見てよ大事バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと指を乗せるんだ。見てよ第一バイオリン、意味を乗せるんだ。見てよ大気バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと指を乗せるんだ。見てよ大気バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと指を乗せるんだ。3種類の弦楽器スタイル、音色の違いを聴き比べてもらったよ。バイオリンは単純にバイオリンの音を鳴らす。それが長所でもあり短所でもあるかな。バイオリンはクラシック以外の曲でもソロで演奏されやすい楽器だよね。だからバイオリンはソロになりやすいしクラシック要素が薄めになることも多いよ。その欠点を解消するのがファーストバイオリン。クラシックでのバイオリン編成の名称だよ。メインメロディーを演奏するバイオリンをクラシックではファーストバイオリンと呼ぶんだけど、クラシックでの役割はどうでもいいんだ。重要なのはクラシック用語ってことだよ。ファーストバイオリンとクラシック用語にすることでクラシックの中のバイオリンの音を出せるんだ。結果的にソロよりは合奏になりやすく主張しすぎず伴奏になりやすい性質があるよ。チェロは主に低音部の音を加えるよ。他の弦楽器スタイルとはかなり雰囲気が違う。バイオリンやチェロはかなり癖が強い。最初の実例を聞いてよく分かったと思う。でも他のスタイルと混ぜた時には癖の強さが逆に武器にもなり得るんだ。動画の後半では弦楽器スタイルと他のスタイルを混ぜた時の効果を聞いてみるよ。混ぜるスタイルはエピックトランス、レゲトン、ポストロックだよ。
てよ第一バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと不意を乗せるんだ。見てよ大バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと読みを乗せるんだ。見てよバイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは闇を浮かべてそっと弓を乗せるんだ。見てよ大チョバイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと踏みを乗せるんだ。見てよ大バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと何を乗せるんだ。見てよ大バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと弓を乗せるんだ。見てよ大バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと指を乗せるんだ。見てよ第一バイオリン、あんなに難しそうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと弓を乗せるんだ。見てよ大バイオリン、あんなに盗そうだよ。彼らは笑みを浮かべてそっと弓を乗せるんだ。他のスタイルと混ぜても主張する。弦楽器スタイルの効果の強さが分かったかな。効果の強さは癖の強さでもある。使い方が難しいスタイルではあるけど、クラシカルやシンフォニックでは出せない強いクラシック効果を曲に与えられる。クラシック風の曲を作る時の選択肢の一つに入れてみてね。それじゃまたね。